日本語の曲からいきましょう。今日は花、すべての人の心に花をっていう副題がついてますけれども、それを歌いたいと思います。多分メロディーはいろいろ聞かれたことあると思うんですけれども、喜納正吉さんという沖縄出身の方の、音楽家の方の作曲のですね。で沖縄民謡をよくポップスにしてバンドで歌ったりしてる方のようで、この曲すごく台湾とかタイとかベトナムとかいろんなところでカバーされてすごくヒットした曲です。日本の歌100選にも選ばれているそうです。多分聴いていただくと思い出していただけると思うんですが、じゃあまず行ってみましょうか。では前奏からお願いします。戻ってまた4小節ですね。それで3番入ります。1、2、花は花として笑いも出
はい、こうちょっと複雑な戻り方書いてありますけど、歌はもう「花を咲かそうよ」全部終わり方同じですよね。1番4番カッコも2番3番でよ、また間奏挟んで2番3番で最後だけダルセールでもう一回「泣きなさい」を繰り返して終わるっていう感じで、ちょっと楽譜見慣れてない方、この4とか書いてピーって弾いてるので4小節休みっていうことですね。で2のところは2小節でちょっと見慣れないかもしれないですけど、4分の4拍子で1234を4回数えて2回数えて2回数えて入りますね。あと、ちょっと難しいんですけど「泣きなさい」ってすぐ「いー」って歌ってしまうと結構すごく苦しいですよね。泣きなさいってタイミング難しいんですけど「あー」で伸ばしてて途中で「あーい」ってここはその方がこうリズムも出てきますし、ちょっとずらしていいっていう感じでいきましょうね。あと、3番でちょっと言葉が入れにくいのかなっていうのが左ページの4段目「心の中に」ってちょっと一つの音符に「ここ」って2つ入りますので「心の中に心の中に花を咲かそうよ」でここだけちっちゃい音符ですね。3番「花を咲かそうよ」って下の音符で歌うとこう言葉が不自然じゃなく歌えると思いますので、じゃあもう一回言ってみましょうか、最初から。ちょっとこう小節数数えてみてくださいね。前奏聞きながら。「どこどこ
いました。じゃあこれは、花咲く丘に涙して、今日は2回目になります。前回に引き続いてですね。楽譜皆さんあるでしょうか。前回の方と今日初めての方でこちらでより分けながら入れてるんですけども、たまに間違えることがあるので、楽譜ありますか？はい。じゃあ前からの方も2回目の方もいますので、1回一緒に歌ってみたいと思います。1回、1番日本語で言って、で戻って2番もう1回日本語で途中まで行って、で「アモレリトルナ」のところから、イタリア語になりますね。じゃあお願いします。あの日から消えないあなたの瞳、悲しみをこらえて別れを告げたよ。行かないで離れたら忘れてしまうと涙して手にすがった時、花が咲いてた。アモレリトルナ、花咲く丘で甘い香りに思い出の匂う。アモレリトルナ、風に揺らめいてそっと落ち花にうずもれた雲が見ているだけ。一年の月日が流れた今日も悲しみをこらえてあなたに呼びかける。もう一度この胸に帰ってほしいと忍び寄る遠い日の夢、いつも心に。アモレリトルナ、le colline sono in fiore e io amore sto morendo di dolore. Amore ritorna, non importa, non fa niente se tu non sei diventato più importante, perché sei importante per me。はい、前回ちょっと曲の内容をご紹介したんですけど、彼女がですよね、女の子が、出世して帰ってくるって言って出て行った、彼氏を待って花の咲く丘にうずもれて待っているっていう内容です。で、イタリア語で「インポルタンテ」って2回ぐらい出てきますよね。これ英語で「インポータント」重要なってありますよね。で、世の中に出て社会で重要な人物になって帰ってくるって言ってるその彼氏に対して、いやもう出世しなくてもいいから私にとってインポルタンテなんだからっていう、最後「sei importante per me」、私にとって重要な人なんだからもうすぐ帰ってきてっていう、ちょっとこの2つの単語インポルタンテ結構キーワードなので、じゃあ、
ちょっとイタリア語のところを練習してみましょうか。でアモーレっていうのがその恋人よっていう呼びかけですね。愛する人よ。アモーレリトルナを帰ってきておくれ。じゃあ、ちょっとイタリア語のところ練習します。で3拍子なんですよね。ちょっと、1、2、アモーレリトルナレコリーネソノイフィオーレレコリーネっていうのが丘で、ソーノっていうのが、イオソーノ、私はどこどこにいるっていうことで、インフィオーレ、フィオーレってお花ですよね。花、その花畑、私は花でうずもれています。もう一回じゃあそこまで1、2で入りますね。1、2、アモーレリトルナレコリーネソノイフィオーレエディオアモーレ。そうで、またここにもアモーレって出てきますね。で、単に愛っていうんじゃなくて、恋人よ、愛しい人よって何回も呼びかけるので、そこやっぱりちょっとこう呼びかけのように歌っていただけるといいかな。エディオ、そして私は恋人よ、アモーレ、ストモレンド。モレンドってもうこう小さくなって消えてしまいそう。ドローレもよく出てきますけども、苦しみ。私は苦しみ、悲しみ、苦しみにもちっちゃくなって消えてしまいそう。じゃあ、エディオからいきましょうか。1、2、3で入りますね。1、2、3。エディオアモーレソレンドディドローレ。ここちょっと言葉ドディドローレ、ちょっと早口言葉みたいですよね。ストモレンドディドローレ。この真ん中に入っている D は何々によって何々によって消えてしまいそうっていうその原因ですよね。この悲しみ、ディドローレ、悲しみによってモレンド、消えてしまう。で、ちょっとそこよく練習しましょう。ストモレンドディドローレ、どうぞ。ストモレンドディドローレ。ちょっと意識してストモレンドディドローレ、ちょっと単語ごとに止めながらいきますね。ストモレンド、どうぞ。ストモレンドディドローレ。そう、その止めながらいくと少し入りやすいかなと思います。もう一回じゃあ1、2、3、エディオからいきますね。1、2、3、エディオアモーレソモレンドディドローレアモーレリトルナノニポルタノファニエンテ。これもやっぱりアモーレ、恋人よ、リトルナ、戻ってきておくれ。で、ノニンポルタ、それはインポルタが3回も出てきますね。このことは私にとって重要じゃない。それはその彼が出世すること。ノニンポルタノンファニエンテ。彼が偉くなってなくても私には構わない。じゃあもう一回、1、2、アモーレリトルナノニンポルタノンファニエンテ。いきますね。1、2、アモーレリトルナノニンポルタノンファニエンテセトゥノセイディベルタトピュインポルタンテ。そこまでが、セはもし何々であってもトゥがその彼氏ですよね。セトゥノンセイディベンタートっていうのはこう変化する、変わるですね。ピューインポルタンテ、もっとさらに偉い人にディベンタート変わっていなノンセイ変わっていなくてもそれは私にとって重要なことではないって歌ってますね。じゃあ、ちょっと途中のセトゥ
1、あなたが偉くなってなくてもからいきますね。1、2、3で入ります。1、2、3。C'est tout, non sei diventato più importante perché sei importante per me で最後の部分が perché なぜならば sei tu っていうのがちょっと省略されててTu sei importante per me 私にとってあなたが重要な人なんだからじゃあ perché sei からいきますね1、2で入ります1、2 perché sei importante per me じゃあもう一回 amore からいきますねアモーレ何回か出てくるところぜひこう普通に歌の中でなんとなくアモーレってロールほど歌う感じじゃなくて呼びかけに少し変える感じでやってみてくださいじゃあ1、2でいきますね1、2アモーレリトルナレコリーネソノフィオレじゃあイタリア語のところ1、2あーからいきますね1、2全員で歌ってるとね、こううまくきちんとできてる方もいると思うんですけど、フィオーレがちょっと発音しにくそうかなと思いました。Le colline sono in fiore その前のインがあるからちょっとかな。in fiore なんかね、イがなくてフォーレっていう感じになっちゃってる方もいたので、フィオーレ花です。フィオーレ、イをちゃんと言ってからフィオーに変えてフィオーレで、その前にインがあるのでインフィオーレ、インフィオーレ、ちょっと口が忙しいんですけどよく動かしてください。もう一回そこ行きましょうか。レコリーネソノインフィオー、あ、ごめんなさい、メロディーが違う。レコリーネソノインフィオーレ、じゃあそこ行きますね。1、2、レコリーネソノインフィオーレ、レコリーネソノインフィオーレ、もう一回行きます。1、2、レコリーネソノインフィオーレ、あ、そう、今はバッチリですね。で、多分このソのインっていうのの難しさと同じだと思うんですけど、右側のページの、1段目の一番最後、diventato più importante
葉の方が音符より多いので、diventato più importante、必ずこのリズムのタータータータって8分音符にバッと当てはめようと思わなくても、この小説の中でnon sei diventato più importante、小説の中にこうはめていけばいいかなっていう感じで、まあでも音符としてはラの音の時にdiventato piùとインと両方入れますね。più importante、ただまあ単語としてピューっていうのもしっかり母音がうーっていうのも欲しいとこですし、あんまりピュインって言っても言葉にならないので、言い慣れてきたら、まあそのちょっとリズム崩す感じでNon sei diventato più importanteっていうところをよくちょっと練習しましょうか。じゃあNon seiからいきますね。1、2で、はい、1、2、3で入ります。1、2、3。Non sei diventato più importante。そうそう、少しそこを大事に歌う感じで、あんまり急がずに2つの言葉を入れてください。じゃあ、あと大丈夫そうですかね。あと、前奏が割と短いんですよね。で、3小節と1拍半で入りますので、入り遅れないように。もう一回じゃあ、一番最初、日本語のところからいきましょうか。じゃあ、一番最初、前奏からお願いします。
ありがとうございました。じゃあこの曲は割と1回目からもよく歌えてたので、今日はこれでこの曲はおしまいにしたいと思います。では、スペインの女という曲ですが、言葉はイタリア語で、イタリアのカンツォーネですね。じゃあまず私歌ってみたいと思いますので聴いてください。日本語言ってで戻ってイタリア語という感じですね。ちょっとじゃあ歌の中身、結構古い曲で1906年の作曲です。ヴィンチェンツォ・ディ・キアーナという方の、イタリア人の作曲で、こうスペインのすごく魅力的な女性が歌っていて、私が愛の女王っていうそういう感じの歌なんですが、じゃあちょっと歌詞の中身を訳したものを読んでみますね。私はスペインの美女、愛の女王。みんなは私のことを星と呼ぶ。命輝く星と。強く強く抱きしめて愛に酔わせて。スペインの女はこのように愛し方を知っている。口から口へ、夜も昼も。
私に忠誠を尽くす者には私の情熱のすべてを捧げて愛してあげる。この数年の私の愛の力をすぐにでも彼に見せてあげたい。矢を放つ目つき、魅力的な姿、唇が腫れるほどにキスをして夢の世界に連れて行ってあげるという、すごく魅力的な女性の歌なんですが、じゃあ、イタリア語は1番の部分だけなんですが、まず日本語で言ってみましょうか。一回前奏も全部入れて、ちょっと長いんですけどやってみますね。ついてますけど、もっと普通のフェルマータよりここいっぱい伸ばす感じで、ちょっとまっすぐだとつまらないので、伸ばしてる間にそうの音までちょっと最後下ろして、そうよっていう歌い方をよくしますね。そこ2
ただそうよだとちょっとこう色っぽさが出ないのでそうよっていう感じでちょっとこう下にポルタメント下ろしていってみたいと思います。じゃあちょっと伴奏入れてもらって、じゃあ皆さんだけで日本語で言ってみてください。じゃあ2小節前からでお願いします。前奏と全く同じです。18小節長いんですけど、ちょっとじゃあ弾いてもらって覚えましょう、メロディーを。じゃあ間奏から。っていうのが終わってからで2小節に普通にただズンチャッチャズンチャッチャという地味な伴奏が2つ入ったらディスコニョですね。そのきっかけをちょっと覚えてもらいます。じゃあこの18小節の中の最後の4小節、じゃあ18小節の中の最後の4小節から入ってもらいます。ちょっとつかみにくいのが変わり目のところですよね。で変に短くしてしまうとすごく落ち着きが悪くなるので、やっぱりたっぷり伸ばしましょう。ちょっと伸びすぎたぐらいの方が
ぷり息吸ってゆっくりそうよ、そのぐらい落ち着いて歌っていただいた方が、変に焦ると落ち着かなくなっちゃうので、イタリア語もこうバッチリ入ってるように聞こえてきますね。じゃあちょっとそのページの変わり目をうまくいくように練習しましょう。とってみてこのステーラぐらいですか。左ページの下から2段目、日本語の輝けるのとこですね。とってみてこのからいきます。1、2、3。とってみてこのステーラ、ステラディビボステンド。今ぐらいバッチリですね。そのぐらいやってもらえるとこう聞いてる方も落ち着いて聞けるので、はい、じゃあもう一回、最初からいきましょうか。ディスパニャソーノって私イオソーノ、私はラベッラ、美しいディスパニャ、スペインの女です。自分で言うんですよね。すごいこう自信持ってディスパニャソーノラベッラ、こう自分を全部見せびらかす感じで言ってみましょう。じゃあ前奏のズンチャッチャからいきますね。ディスパニャソーノラベッラ、レジナソンデラモ。じゃあちょっと少しずつこの言葉解説入れながらいきましょう。レジーナって女王様、ソンデラモール、ソンがまたソーのイオソーのレジーナ・デッラモール、愛、ここのラモールは愛ですよね。愛の女王、私は愛の女王で、トゥッティミディコのステラ、トゥッティって周りの子みんなですね。周りのみんなはディコのは言う、周りのみんなが言う、ステッラ星と、ステッラ星ですね。周りのみんなが私のことを星と呼ぶ。ステッラディビーボっていうのが、生きるとか生き生きする。スプレンドールが輝く、生き生きと輝く星と私を言う。じゃあそこまでですね。ディスパニャ、トゥッティミからいきましょうか。1、2、3。トゥッティミディコノステラ、ステラディビボステンドール。でそこまで歌ったら、あともう一回繰り返しなんですよね。メロディーは変わりますけど、ディスパニャソノラベッラ、また私は美しいスペインの女、レジーナ・ソンデッラモール、愛の女王、トゥッティミティコのステッラ、みんなは私を星と呼ぶ。ステッラディビーボスプレンド、輝く、生き生きと輝く星と。割と言葉はもう簡単で2回繰り返すですね。じゃあその後半のディスパニャソノラからいきましょうか。左ページの上から4段目いきますね。1、2、はい。ディスパニャソノラベッラ、レジナソンデラモール、トゥッティディビボノステラ、ステラディビボステンドちょっと待ってくださいね。で今割と、聞いてるとって音が2種類ぐらいしか間、何人か入れてる方もいたんですけど、ここ難しいですけど、ってこう間の音が、こうはっきりとは何の音ってないんだけども、ラとファの間にちょっとこうずり落ちる感じできますか。ゆっくり降りる。ちょっと練習してみましょうか。じゃあ伸ばさなくてもいいので、ラからファの間をじっくりって急に降りないで、もう一回いきましょう。
しょう。一緒に。じゃあ私の声の高さぐらいの感じ、一緒についてきてくださいね。じゃあラーの音まず出してもらって、そういう練習ちょっとしてみましょう。でそれをじゃあまた歌の中でストレートを伸ばして最後の方にこう綺麗にできるとですね。じゃあ、言ってみましょうか。あーからいきますね。愛の陶酔、愛に酔わせてください。で、ラスパニョラサマールコジ、ラスパニョラアマール、愛するですね。サマールコジ、このようにスパニョラはスペインの女は愛し方を知っている。ボッカへボッカ、ボッカって口ですね。ボッカへボッカ、口から口へ乗っている D、夜から昼へ、もう夜も昼も。でそこまで歌うとまたあと同じです。ストレッティストレッティネレスタジダモールラスパニョラサマールコージボッカエボッカラノテルディと同じ歌詞をボンボンと2回繰り返します。前半も後半も。じゃあ、もう一回ストレッティ右のページからいきますね。じゃあ1、2、3ストレッティストレッティネレスタジダモールラスパニョラサマルコジボッカエボッカラノテルディストレッティストレッティネレスタジダモールでもないのですぐ覚えられるかなと思います。もう一回じゃあ皆さんだけでイタリア語でやってみましょうか。じゃあずっちゃっちゃずっちゃっちゃの2小節前からでそれ言ってもらいます。でイタリア語で皆さんどうぞ。ポイントがあるんですけど、最初の出だしのあたりですね。ディスパニャソノラベラレジナソンデラモルソンっていう言葉で、3つの音符歌いますよね。で割とソンってを早く締めてしまうと
響かないし、ちょっとそこのタララがうまく歌えないので、そうできるだけそうまでラララまでオーで歌って、最後にで締めくくりましょう。ちょっと早めにソンって言っちゃうと歌えないですよね。ソンデラ、ちょっと練習してみましょうか。ソンデラモール、ソンデラモール。そう振り仮名をそうですね。そこでソンって書いちゃうとソンってなっちゃうかなと思って、振り仮名あえて伸ばす線を書いてます。ソンデラモール、振り仮名のあたりにを入れて歌ってもらうといいかなっていうのと、あと一番最後ちょっとこう忙しいですよね、フレーズが。一番本当のラストのラストで、ごめん音が出るのをお願いします。ラスパニョラサマルコージボカエのこの棒に入るの結構ここのんびりしちゃうと、ラスパニョラサマルコージでなんかちょっとねここでほっと一息ついちゃうんだけどすぐマルコージボカイボカラノテで最後高いとこ行くので、やっぱりここ必ず息を継がないといけないですし、ちょっとそこ気合い入れてラスパニョラサマルコージボカイ、だからあれかな、コージーの Z をあんまりこうベタっと歌わないで、マルコージボシって軽く通れば息も吸って棒も遅れずに入れると思いますので、ちょっとそこだけもう一回練習してみましょうか。じゃあロスパからいきますね。123ロスパニョラサマルコージボカイボカラノテ意識だけしていれば大丈夫だと思います。じゃあもう一回最初から日本語言ってイタリア語言ってフルでやってみましょうか。じゃあお立ちになってください。最後の方で思いっきり声を出して終わりましょう。
しまった感じですけど、はい、また次回もやりたいと思います。ではお疲れ様でした。はい、次回は5月